ベストスマートだと、スピード制限とか、エンジンの能力を 100%、ちょっと今100%以上には設定できないようになってますけど、コンバインが最適化してくれるわけだ、ね。面白いですね。いやーすごいね、全部日本語っていうのもすごい分かりやすいね、日本人には。これでちょっとシューロスとかセパレーターロスが多いなと思ったら、ちょっとひどいなってなったら、セパレーター弁を調整したりとか、これ今できないんですけど、シューロスが多い、めっちゃあるって言ったら、チャンファーを広げてあげるとか、解決策をいろいろ提案してくれるんですよ。これがまあそのハーベストスマート効いてるすごいあれで、だから誰でも一応できるように、すごいね。この最適化が、だから本当昔ながらのコンピューターはもう必要なくなってきてるけどさ、もうコンバインがこうやってやったらいいよっていうのを教えてくれるの、オペレーターに。こっちに何を映すかとか。なるほど、こっちのもう一個のモニターの本当コントロールできるんだ。今まで何ヘクタールやったとか、あと平均何秒どんぐらい取れてるかとか、今までどんぐらい買ったっていうの、この辺が今のあれですね、設定値、センサーの読みの値です。